デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。皆さん、今回はレノボの LCD カバーとヒンジ交換の手順を詳しく見ていきます。まず、必要な工具を用意しましょう。ドライバーセット、トルクスドライバー、ピンセット、そしてプラスチックスプラインが必要です。作業を始める前に、デバイスの電源を切り、バッテリーを取り外してください。次に、背面カバーを外します。背面の小さなトルクスネジを外し、慎重にカバーを持ち上げてください。この時、内部の部品を傷つけないように注意しましょう。もしこの作業が難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。カバーが外れたら、LCD パネルにアクセスできます。LCD パネルを固定しているネジを外し、パネルを慎重に持ち上げます。内部のクリーニングもこの機会に行うと良いでしょう。ダストや汚れが内部に溜まっている場合があるので、エアダスターを使ってきれいにしましょう。次に、ヒンジの交換に進みます。古いヒンジを外すために、ヒンジを固定しているネジを外します。このネジもトルクスドライバーを使用します。新しいヒンジを取り付ける際は、正しい位置に合わせてネジを締めてください。しっかりと固定されていることを確認することが重要です。作業が完了したら、新しい LCD カバーを取り付けます。カバーを正しい位置に合わせ、固定ネジを締めてください。すべてのネジがしっかりと締まっているか確認することが大切です。これで交換作業は完了です。もしこの手順が難しいと感じた場合、義務のない専門診断を提供していますので、ぜひご利用ください。電話不要、移動不要で、修理前の見積もりも提供しております。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。